皆さんこんにちは、ウィッシュのボーカルリエです。ギターのユージです。はい、あのウィッシュっていうユニット名なんですけども、はい、あのウィッシュの脇にあの米みたいなねマークがあのついてるんですよね。はい、ついてます。ちょっと右肩の方についてるんですけども、はい、あのマークはアスタリスクというマークででして、ウィッシュアポンナスターっていうすごく有名なね、うん、曲があって、まあ、それは日本語訳にすると星に願いをという意味になるんですけども、うん、その星をあのアスタリスクで表しているという、右肩に乗せて、はい、あの星に見立ててるわけなんですよね、うん、だからあのマークは絶対に忘れないでください。あ、それでハンターハンターなんですけれども、うん、あの正直あの見たことがなかったんですが、はい、あの今回グリードアイランド の, あの単行本のあたりを借りて読みまして、うん、あのキャラクターがね一人一人あのちょっと可愛かったり、うん、あと設定とかがすごい緻密にできてて、あの、うん、リアリティがすごいあってね、こうどんどん先が読みたくなる感じになってて、もうすでに次が読みたくてしょうがない。お、待ち遠しい。待ち遠しくなっておりま す, です、ね。あと、この前ですね、はい、ゴン役の竹内さんと、はい、キルア役の三橋さんにハンターハンター R に出演させてもらった時にお会いしました。はいはい、あの時にあの、うん、実際にあのその生でさ、あの声をあの入れるところを見せていただいたけど、うん、すごかったよね、あの、あの一瞬であのなりきるっていうのかな、声だけで、うん、あの変貌ぶり、うん、役になりきる。いや、プロだからそうなんですけど、うん、まあ、いやでも圧倒されました。 すごかったよね、うん、なかなかできない体験だと。そう、とても貴重な体験をさせていただきました。ありがとうございます。それではオリジナルビデオアニメーションハンターハンターグリードアイランドオープニング曲ウィッシュでプレイ聴いてください。どうぞ。ウィッシュでプレイでした。それでなんと、はい、次回の DVD 特典映像にはエンディングを歌ってくれているあの下川みくにさんが登場して歌ってくれるそうです。お楽しみに。それでは皆さん、引き続きハンターハンターを応援してください。バイバイ、バイバイ。